どうやら坊やたちを甘く見ていたようだね。私の血を尽くしたその目に焼き付けな。ダメ。かの者に力を。ベルンハルトを倒し勝てるとでも思っていたのか。邪魔だぜ。遊びは終わりだ。
走る。負けるわけにはいかん。ここだ。その程度。やはり兵力差が大きいと手応えが違うな。お兄ちこのゃん、お久しぶりね。ソニア。積もる話は、なぜ君が俺たちボーゼル様の命令。ボーゼル。とりあえず話は後だな。ボーゼルがさあ、ホスト。分かっている。